あの帽子めっちゃ可愛くない？あのチェック柄の見えないんだけど。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。ちょっと聞いてもらえますか？はいはい。ん、子供が成長か？こもかちゃん、もうあれやね、ほとんどお母さんやね。なんかそんなにコルクさん要素なくない？一人暮らし、はい、多分一部屋だけ空いとったんよね今。こもかちゃん、んーと、こだけカタカナか。 OK。どうもどうも。コモカは愛の島の住人になりました。名前もほぼ名前もほぼって感じやね。コルピックさんからこうだけもらった感じ。はい、そしてこれは省略。まあ、あとは元気に育っ、まだあれよね、大人になってない子供おったよね確か。めっちゃ寝てる。この時間帯はみんな寝てるのか。それじゃあめっちゃいびき。はい、それじゃあ一軒家の方。一軒家の方はもっと寝てるな。なんか一軒だけ起きとる？いや、二軒か。寝てるっていうか、あれか、みんな、あ、いや、家にはいるな。あ、夢久々じゃない？見よう見よう。じゃあ、モカタンで。落ちてる。バナナ。あ、でもなんかすごい乗りやすそう。どういうわけかお宝風船を拾いました。そっか、あの場合はバナナではないんか。でも落ちる夢やったけど別に落ちたわけではないんやね。さあ、そして次、てっちゃんの夢ね。あ、これやん。久々の。え？びっくりした。こんなかと思った。巨人。どういうわけかお宝防犯カメラを拾いました。ありがとう。あれなんよね、なんかちらほら、ちらほらっていうか一軒だけか。なんか空いてるとこあるよね。ここ、なんだ、どこの夫婦がいなくなったんだ。え？どこの夫婦がいなくなったの？それは？動画内でおらんくなったっけ？え、動画外でどっか離婚したとこある？え、わからねえ。誰なんだ？お、マーク出たよ。誰こんな時間に。はい、かのちゃん。一緒に遊んでくれますか？遊びましょう、遊びましょう。あれか、こんな時間に遊びたくなったけど、遊べる人がおらんかったけん。あれ？おるやんってなったんかな？私が来て。帽子シルエットクイズ。シルエットで表示されたアイテムは何なのか、3つの選択肢から当てましょう。全問正解できるかな？はい、スタート。第1問。ででん。デカリボン。答えは、デカリボンでした。よし。シルエットクイズ、第2問。第2問。ででん。これは何でしょう？モヒカンのカツラ。答えは、モヒカンのカツラでした。めちゃくちゃ派手な色だな。シルエットクイズ、最終問題。最終問題。ででん。羽のついた帽子。答えは、よし。イエーイ、全問正解。まあ、これは簡単よね。だいぶ。一つだけあげます。どれか選んでください。じゃあ、一番大きいので。お宝、風鈴をもらいました。ありがとう。お、この中やったら、いい感じ、いい感じ。遊びに来てくれると、すごく嬉しいです。そっか、こんな時間やけど、大丈夫やった。急に遊びたくなった。お、
着替えた着替えた。さっきまでどんな服やったか覚えてないけど。まあ、でもこの時間はみんな、寝よるよね。だってまだあれよ。朝の5時過ぎとかやなかった今。実際の時間は全然違うんやけど。実際の時間はね、全く違う。今、昼前ぐらいなんやけど、ね、5時からとかそんな時間から撮影してないけん。あ、でも起きとるよ、起きとるよ。あずちゃん。もう、忘れられたのかと思ってました。そんなことないよ。あれ、学校に行く準備にしてはめちゃくちゃ早くない？今日は、なんだかやる気が出ません。あれかな、電車で2時間ぐらいかかるとかそんな感じか？電車通学したことないけんわからんけど、なんかめちゃくちゃ早く起きるイメージある、電車通学の人。まず電車って時点で遠いもんね、学校。でもちょっとなんか青春って感じするよね。まず電車自体そんなに乗ったことないけんさ。多分私、一番最後に電車乗ったのって、普通に子供の頃やと思うけん。だけど一人で切符買ったことないんよね。はい、遊びましょう、遊びましょう。大人になってから電車乗ってないし。キャッチ。見事サイテムをキャッチできればあなたのもの、床に落としたら失敗です。はい、スタート。行きますの。はっ、え、早くない？私まだ手構えれてなかった。もう一回。さあ、来い。行きますの。はい。3、2、1。失敗。ああ、早かった。今度は早かった。くそ。落とさんパターンがあるんかと思ったわ。全然落とされんけん。また遊んでください。ぜひぜひ。お宝、トイレットペーパーをもらいました。ありがとう。はい、それじゃあ。あれ、あずちゃんって別に私マークが出て入っとったわけじゃないよね。なんか遊びに発展したけど。この辺はあれなんか、夜更かしなんか早起きなんか。早起きしてゲームはないかな？夜更かしか？入りまーす。もう6時前や、6時前。どうも。ミウの目も見れば考えていることがわかります。お、やっぱ恋人同士やけん通じ合っとる感じ。はい、サンマの塩焼きでもどうぞ。いただきます。焼き魚いいね。私は圧倒的にサバ派やけど、まあまあ美味しかった。お、よかったよかった。この時間はどうなんかな。なんかあったっけ。こんな時間でも強制的に、募金を。もうね、叩き起こして募金させるよ。6時前ですけど。みんなじゃんじゃん入れてってね。絶対こんなの参加したくないって人おるよね。今日は27,090円集まりました。でもあれやろ？この、夫婦とかそういうの関係なく、一人につき、一回の募金やけん。もうね、めんどくさいけん、奥さんに代わりに行ってもらうとかそういうこともなく。はい、ミーニュース見てこう。5時になりました。ミーニュース。5時になりましたってか、もうすぐ6時なんですけどね。本日、アズ SAK 有志が羊に囲まれる事件がありました。草原で昼寝もしていた草原で昼寝しとるっていうのがちょっとすごいね。なんか小さい頃とかやったらしたかもしれん。ただもうね、あれよね、ある程度大人になってきたら草原で寝転ぶとか、なんか虫がつきそうでできんねえけど。小学生ぐらいの時にはしよったと思う。あのなんか何っけ、野外活動みたいな、キャンプみたいなの？なんか学校の行事で行って、でなんか、草原ってほどじゃないけど、原っぱでみんなでね、夜に寝転んで、なんか星見るみたいな。お、今のは何時？ 6 時になるけんってこと？まだ59分なんやけどね。鶏鳴いた鶏鳴いた。
みんなこれ何時に起きてくるの？ 6 時ぐらい？まだまだめっちゃ寝てんだよな。10時ぐらいとかにゆっくり起きてくる感じかな。なんか起きる瞬間とか見たいんやけど。寝てんな、みんな。え、多分もう6時なったやろ。知らんけど。え、なったと思うんやけどな。寝てるな。みんな寝、あゆなは？自分の家で寝てる？自分の家。すやすやと寝てるな。ケイスケさんの夢見に行こう。しょっちゅう魂抜けるやん。戻ってきた。この後どう反応していいんよね。どういうわけかお宝ホラガイを拾えました。しかも落ちとるし。これはあれだな。ああいうのに蹴り落とされたパターンだな。そのまんま寝るんかい。まあ、ちょうど頭のところあたりに来とったけど、枕は。あ、そして今日ね、新しく入ったというか、一人暮らしを始めた、コモカちゃん。どこに入ったんかな？なんかここめちゃくちゃ殺風景じゃない？誰もおらんってことかな？お、じゃあもう一部屋空いとんか。あ、おった、コモカちゃん。入ります。コモカでございます。強気で負けず嫌いな女です。あ、そういう系なんや。ふわふわ系かと思ったよ。私って天才？と思っちゃう時があります。あ、昔はよく言いよった。私天才、みたいな。それも最近あんまり言うことなくなったな。はい、きなこどうぞ。やっぱなんかね、学生乗りみたいなのあるよね。どんどん大人になっていくよ、そっから。あんまり美味しくなかった。マジで？きなこ美味しいよ。私の友達もきなこ嫌いな子おるけど。なんなんやろうね、食感？食感が美味しくないって言ったような気がするな。V ネックカットソー。お、大人っぽい感じ。どうぞ。出すか？おー、結構気に入った。よかったよかった。フリフリ系のがいいかなと思ったんやけど、見た目的には。さあ、そして、通学帽は合わんな。シャンプーハット、どんぐり帽は？いや、でもこれもなんか、あれやな、ゆるふわ系な感じがするな。森ガールとかそんな感じじゃない。どう？まあまあ気に入った。うん、よかったよかった。そしてお部屋をね、ちょっと整えとこう。エレガントスタイル。あ、いいんじゃない？出すか。インテリアもありがとうございます。いえいえ。なかなかいい部屋ですね。なかなかいい部屋？よかった。気に入ってくれたかな？見ましょう、見ましょう。あの帽子めっちゃ可愛くない？あの、チェック柄の。見えないんだけど。見えないんだけど、目の前に来ないでくれるかな。ね、これ何？この、これ電気？ライトがついとん壁に。あの、なんか3つあるやつ。間接照明的なやつかな。私、間接照明ってすごい苦手なんよね。なんか部屋暗いやん。普通に蛍光灯の電気つけたい派なんやけど。ね、そういうなんかオシャレとかそういうのよくわからんし。とりあえずな、薄暗いのが耐えられん。個人的には。うんうん。大事にしてください。お、レベルアップ。あれ、食べ物って私何も渡さんかった？体重計、どうぞ。道具、体重計をプレゼントしました。体重計ね、こないだ久々に乗ったんやけど、久々に乗るときってさ、なんか、さすがにそろそろ、ちょっとやばいんじゃないかって思いながらね、ドキドキして乗るんやけど、やっぱり何年経っても体重全然変わらんねよな。全く変わらんねよな。でもなんかあれやん。体型にさ、なんか変化が出てきても、体重変わらんかったりするのはさ、なんなんやろうね。自分の体の中で肉の位置が移動していきよんかな。
すごい不思議なんやけど。お、早速測りよる測りよる。そんな動く？じっと止まった方がいいんじゃないかな。どう？どんだけ測れないの？超なんかウキウキしながら、結果待ち？お、なんか徐々に起きてきたんじゃない？まあまだまだ寝よる子も。お、ハートやん。ちょ、最後ハート行ってから終わろう。これ子供やろ。さっちゃんやし。切ない。大丈夫よ。実は、せっちゃんのことが好きです。あれ？待って待って待って。告白したいのですが。ねえ、恋人いないんだってんやけど。え？さっちゃんって結婚しとったよね？え？待って待って待って。え？しとったよね？してなかった？はい、手伝いましょう。どんな感じで告白したらいいですか？じゃ、可愛く。ただ、てっちゃんも相手おるけんな。まあ、どこでも振られるんだけど。屋上で。その前に着替えた方がいいですかね。そうやね。ちょっと個性的すぎるね。てか、そこ手入るんや。ヘルメットの中。それじゃあ、大きいリボンのワンピース。ちょ、頭変えよ、頭。頭。クロッシュ棒。これでいいんじゃない？よし。それでは、あ、いい感じ、いい感じ。かわいい、かわいい。来たよ。あっちはあっちで個性的な格好やけど。せっちゃんのこと好きみたい。付き合ってあげても。あれかな、パーティー会場に自転車で来たって感じかな。ダメでしょ。IT。おー、なんか来た。ほ？本当にあなたも好きなの？来たよ、来たよ。どっちも振られるって。いや、私の方があなたのことも好きに決まってます。せっちゃん、どっちも選ぶんですか？どっちも選ばないよ。どっちもフォワフォワ系やね。どっちもごめんなさい。ですよね。モテモテや。てっちゃんモテモテや。リベンジとかさすがに、どうかな？あるかな？まあ、あるんならね、して、綺麗さっぱり、って感じの気持ちになってくれた方があれやけど。なるほど、ダメだったか。もうキムチで踊ってくれるやろ。キムチ、キムチ。はい、どうぞ。いただきます。これで。これで復活してくれ。いいね、元気だね。これでもすっかり落ち込みもなくなって。ちょっと待ったーって来た方はそもそも落ち込まんけんね。もうその時点でなんかそんなに本気じゃないんじゃないかと思うけど。ね、わざわざ人のとこに割って入って。お礼にこれもあげます。はいはい、なんでしょう。実用品、大人スプレーをもらいました。ありがとう。ユウは誰に紹介しても恥ずかしくない友達です。いい友達がいてよかったよ。ほのかちゃんは？親友のほのかちゃんは？振られたよっていう報告かな。誰かに電話中。はい、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますのでそちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。ってことであれか、新たな恋に発展とはならんかったね。でもだいぶこう空いておらん人とかもおるんじゃないかなと思うけど、でもあれか、一軒家の数が
ね、結構多いけん。まあ、やっぱ半数ぐらいは付き合っとんかな。付き合ってない人選べよ。